今回のコースレイアウト全体はご覧の通り、スタートから右90度カーブ、ストレート2枚を挟んだドラゴンバック、連続したコーナーセクションからのテーブルトップ、これが2箇所、スロープ下りストレート1枚の後20度バンクを駆け抜けてゴールとなります。
これはちょっとギア周り見直そうかな。はい、ということで改めて今回の走行でしたが、コースを完走することができたのはこちらの VZ マシン。前回の走行よりフロントバンパーの仕様を変更。はい、何を変えたかというと、もともとはキットに付属されていたバンパーを使っていましたが、 VZ シャーシ用のステーをベースに、ローラー取り付け部分には強度を出すために端材を貼り合わせました。バンパーの仕様を変更しましたので、もう一度逆向きにローラーを取り付け、ローラースラストをコース内側に向けることで安定した走行ができたかと思います。そうすると気になるのはジャンプの挙動、ボディーランパーの稼働で挙動の修正を狙っていますが、フロント下がりの挙動にするのにまだまだ始動が遅いです。その他のセッティングで言うと、タイヤのグリップを見直してみるか、リアマスダンパー、いわゆる置きマスダンのセッティングとなってますので、こっちの方を変えてみようかな。実際に走らせてみて初めて分かることもあるので、次回はこのあたりの修正をしていきたいと思います。はい、本日の動画以上となります。もしこの番組を気に入っていただけた方は、ぜひともグッドボタン、チャンネル登録をよろしくお願いします。はい、以上ミニ四駆マスターでした。